恋なんてしてないもん。だってサイトはメイドのこと、私よりあの子のこと。ルイズ、行くぞ、帰ろう。サイト、お姉さんが馬車を用意してくれたんだ。もうやだ、サイトなんて知らないもん。何言ってんだよ。だって虚無の魔法のこと家族にも言えないなんて、頑張っても誰も私を認めてくれないのよ。もう嫌。ったく。俺が認めてやる。俺がお前の全存在を肯定してやる。だから立てっつの、ほら。嘘つかないで、メイドを呼び出してたくせに。は？あの子の方がいいんでしょ。バカか、お前は。誰がバカよ。誰が好きでお前みたいなわがまま娘のご機嫌取ってるんだよ。誰が好きでお前みたいなぺったんこのご主人の使い魔やってると思ってんだっつの。よくも言ったわね。ああ、何度でも言ってやるよ。戦争だの任務だの、おまけに婿を取るだの、付き合ってられねえよ。だったらどこへでも行けばいいじゃない。好きなんだよ。お前が好きなんだよ。顔見てるとドキドキするんだよ。それって好きってことだろ。それをてめえ、メイドだのなんだのごちゃごちゃ言いやがって。なんで俺が命がけで戦ってると思ってんだよ。好きだからだろうが。嘘だったら殺すわよ。嘘じゃねえよ。ちょっと待って。あのね、本当ね。つまりあれよね。あんたはご主人様を好きということにより忠誠を誓ったのだから、ご褒美は必要よね。いい箇所だけだからね。ご主人様の体、一箇所だけ好きなとこ触ってもいいわ。俺も死ぬよ。ちょっとサイト。好き。ダメサイト。ちょっとこら。好き。大好き。本当に好き。本当に好き。うん。本当に本当。ダメそんな、ダメそんないきなり。もう調子に乗ってんじゃないわ。好きだ、リズ。大好き。サイト。